3月11日土曜日の全国の天気をお伝えします。まずは天気図から見ていきましょう。雨を降らせた低気圧は東へと離れ、日本付近は高気圧に覆われます。各地で日差しが届き穏やかな天気です。天気分布予想でお天気の変化を見ていきましょう。各地で朝からよく晴れて穏やかな天気の一日となりそうです。北海道は一部雲が広がっても次第に天気は回復し日差しが届きます。大きな天気の崩れの心配ありませんので洗濯物の外干しにもお出かけにもぴったりです。続いて気温の予想も見ていきましょう。各地で日中は気温が上がる予想です。雪の多く積もっている地域では融雪が進みますのでお気をつけください。西日本東日本は日中20度前後まで気温が上がる予想。昼間は上着いらずの暖かさですが夜との体感の変化にお気をつけください。詳しいお天気や気温の予想はアプリウェザーニュースでご確認いただけます。ぜひご活用ください。